10月10日、足長おじさまへ。おじさまはマイケル・アンジェロという名前をご存知ですか？有名な画家で、中世のイタリアに住んでいた人です。英文学の受講者はみんな知っているらしく、私がアンジェロさんのことを大天使だと思ってそう言ったら、クラス中が笑いました。だって大天使みたいな名前だとお思いになりませんか？大学の困ったところは、勉強したことのないたくさんのことを知っていて当然だとされることです。そのせいで時々とても恥ずかしい思いをします。今は聞いたことのないことを友達が話していたら、ただじっと聞いて、後で百科事典で調べることにしています。初日に大失敗をしました。誰かがモーリス・メーテルリンクと言ったので、私は新入生なのかと聞きました。そうしたら、その冗談が大学中に広まってしまったんです。でも私はちゃんと他の子と同じくらい賢いんですよ。私の方が賢いことだってあります。私がどんなふうに部屋を整えたかお知らせしましょうか。茶色と黄色のシンフォニーです。壁は淡い黄褐色なので、カーテンとクッションは黄色いデニム地にして、机は赤茶色のマホガニーを買いました。中古で3ドルでした。それから東西区の椅子と真ん中にインクのシミのある茶色い敷物を買いました。シミの上には椅子を置いています。窓は高い位置にあるので、普通の椅子では外が見えません。でも、タンスの上にネジで留めてあった鏡を外し、代わりにクッションをつけて窓の下に持っていきました。高さがぴったりで、外を眺める長椅子の代わりになります。登るときは引き出しを階段のように出します。とても居心地のいい椅子です。サリー・マクブライドが最上級生のバザーで品物を選ぶのを手伝ってくれました。サリーはずっと普通の家で暮らしてきたので、部屋の整え方を知っています。買い物がどんなに楽しくて、本物の5ドル札で支払ってお釣りをもらうのがどんなに楽しいか、おじさまには想像できないでしょうね。何しろ私はこれまでせいぜい5セント硬貨しか手にしたことがないのですから、お小遣いをくださって心から感謝しています。サリーは世界一楽しい人です。そしてジュリア・ラトレッジ・ペンドルトンはその正反対です。教務課がこんな二人を同室にするなんて不思議です。サリーはあらゆることを楽しみますが、落第だって面白がります。ジュリアは何もかもがつまらなそうです。人に愛想よく接しようなんてこれっぽっちも思っていないようです。ペンドルトン家の人間ならそれだけで何の審査もなく天国に行けると信じているようです。ジュリアと私は生まれつき敵同士です。さて、私が何を勉強しているのか、じれったく待っていらっしゃることと思います。1、ラテン語。第二次ポエニ戦争。昨夜、ハンニバル軍はトラシメヌス湖で野営した。同軍はローマ軍に奇襲攻撃を仕掛け、今朝の第四国の見張り時に戦闘勃発。ローマ軍敗退。2、フランス語。三重詩24ページ。第三軍動詞、不規則動詞。3、幾何学。円柱終わり、円錐に入る。4、英語。状況説明の研究。私の文体は日増しに明確かつ簡潔になっています。5、生理学。消化器系に入る。次は胆汁と膵臓。教養ある人間への道を歩いているジェルーシャ・アボットより。追伸。おじさまはお酒を召し上がりませんように。お酒は肝臓に恐ろしい害を与えます。水曜日、足長おじさまへ。
私は名前を変えました。大学の名簿上では今もジェリューシャですが、他ではすべてジュディです。生まれて初めて愛称を自分でつけなくてはならないのは残念な感じもします。でもジュディは私が考えた名前ではありません。フレディ・パーキンズがちゃんと喋れるようになる前に私のことをそう呼んでいたのです。リベット院長には赤ん坊の名前をつけるときにもう少し工夫してほしいと思います。院長は名字は電話帳から選んで、アボットは最初の A のページにあります。名前はあらゆるところから取ってきます。ジェリーシャはどこかのお墓に刻まれていた名前です。私はこの名前が昔から大嫌いでしたが、ジュディはかなり気に入っています。ちょっとそそっかしい感じの名前ですよね。私とは違う女の子の名前です。青い目のかわいい小さな子、家族みんなから大切にされて甘やかされている子、何の心配もなく楽々と人生を進んでいける子、そんな風だったら素敵でしょうね。私にどんな欠点があっても家族に甘やかされて育ったせいだなんて誰からも批判されるはずはありません。でも自分がそんな子だってふりをするのはなんだか楽しいです。これからは私のことをジュディって呼んでくださいね。秘密を教えます。私は小ヤギ側の手袋を3組持っています。以前もクリスマスツリーに下がっていたプレゼントの小ヤギ側のミトンは持っていましたが、指が5本に分かれた本物の小ヤギ側の手袋は初めてです。少しでも時間があると手袋を取り出しては手にはめています。授業にはめていかないように我慢するのが大変です。夕食の合図の鐘です。さようなら。金曜日。おじさまどうお思いになりますか？英語の先生にこの間の私のレポートには並々ならない独創性が示されていると言われました。先生は本当にそうおっしゃったんです。この通りの言葉で、私がこれまでの18年間に受けてきた教育を考えればおよそありえないことです。ジョン・グリアー孤児院の目標はおじさまもきっとご存知でしょうし、心から同意なさっている目標のはずです。97人のみなし子を97人の双子にすることなのですから。私に並々ならない芸術的才能が育ったのは、幼い頃、巻小屋のドアにチョークでリペット院長の絵を落書きしていたのがきっかけです。私が子供時代に過ごした孤児院を批判しても、どうか気を悪くなさらないでください。けれども、おじさまの方が強い立場にいらっしゃるわけです。私があまりに礼儀知らずになったら、いつでも小切手の支払いを止められるのですから。こんなことを言うなんてあまりお行儀がよくありませんね。でも私に礼儀作法は期待なさらないでください。孤児院はお嬢様のお作法の学校ではありませんので。どうやら大学で大変なのは勉強ではないようです。大変なのは遊びの方です。同級生の話を理解できないことが半分ぐらいあります。みんなの冗談は私以外の人がみんな経験している昔の出来事を元にしているようなのです。私はその世界のよそ者で、使われている言葉がわかりません。惨めな気持ちです。これまでもずっとそうでした。高校の時には、同級生の女の子たちは固まって立って、ただ私を見ていました。私は風変わりで、他の子と違っていて、みんなそれを知っていました。自分の顔にジョン・グリアー孤児院と書いてあるのが分かりました。そのうちに思いやり深そうな子がわざわざそばに来て気を使って話しかけてきます。私はみんな大嫌いでした。特に思いやり深そうな子が誰よりも嫌いでした。ここでは
誰も私が孤児院で育ったことを知りません。サリー・マクブライドには母も父も亡くなって、親切な老紳士のおかげで大学に通わせてもらっていると話しました。これだけなら 100% 本当です。おじさまに臆病者だと思われたくはありませんが、他の女の子たちと同じになりたいのです。あの恐ろしい孤児院が私の子供時代に大きくのしかかっているのといないのとでは大違いなのです。背を向けて記憶を寄せつけずにいれば、私も他の子と同じように魅力的な女の子になれるような気がします。中身が本当の意味では違うわけではありませんよね。いずれにしてもサリー・マクブライドは私を気に入っています。それではまた。ジュディ・アボットより、旧名ジェルーシャ。土曜日の朝。この手紙を読み返してみましたが、なんだか暗いですね。でも月曜朝までの特別課題と幾何学の試験があって、風邪でくしゃみばかり出ていることをお察しください。日曜日。昨日この手紙を出し忘れましたので、憤慨した追伸を付け加えます。今朝主教様がいらしたのですが、何とおっしゃったと思います？聖書で我々に示された最も有益な約束をお話ししましょう。貧しき者は汝らと常に共にある。貧しい人たちは私たちが慈悲深い人間であり続けるためにこの世界に置かれているのです。つまり貧しい人は有益な家畜の一種というわけです。私が立派な女性に成長していたからいいものの、そうでなければ礼拝の後に司教様のところに行って思ったことを言っていたに違いありません。